このシーズン毎年ちょっぴり寂しい気持ちになっちゃいますよね。なんだかね、卒業式のような夏休みのような、なんかとってちょっと仕込んだの？ハビちゃん、この歌仕込んだの？やめて。なんかもう、そう、悲しい悲しいって言われたら悲しくなっちゃいますよね。今日はね、お祭りですから。最後は寂しいと言っても今日は北海道祭りですからね。皆さん盛り上がっていきましょう。なんだか切なくなってきました、この音楽。このセレクト合ってますかね、これ。暗すぎるでしょ、これ。ハビちゃん、仕込んだの、この音楽。いつ探したの、この音楽。寂しくなって、そうなのね。カビちゃんも一人で寂しくなってたのね。みんなに会えないからね。あのお兄さん、切ってください。お祭り、お祭り、言うこと聞かないで。カビの言うこと聞かないで。そうそうそう、この音楽でいきましょうね。カビちゃんね、これ今お気に入りなんです、この音楽。ズルズルベちゃんの音楽って呼んでください。待って、もういいからね、カビちゃん。本題に入ろうね。今日はですね、阪神戦ということで、皆様に感謝の気持ちを込めて、カビがマジックを練習していました。カビちゃん、どんなマジック見せてくれるの？これ使うのね。これを使います。見てください、この立派な装置。この装置を使ってる、ね。ダンボールじゃない。いやいや、なんてこと。いや、ダンボールどう見てもこれだ。いやいやいや、どっからどう見てもお金がかかっている。お金がかかっている装置。そしてこのダンボール、あ、ダンボールじゃない、装置。ああ、ごめん、今の今の話しもんなくて。装置ね。この装置を使ってハビーがマジックを行います。では、ハビーさん、お願いいたします。さて、どんなマジックが待っているのでしょうか。はい、壮大な音楽、ミスターマリックさんのような音楽を歌ってきました。はい、これはね、力が入っていますね。毎日毎日夜中まで練習していましたからね。はい、この装置を何、見て見て、種も仕掛けもございません。そしてカビさん、この素敵な装置をどうするのでしょうか。はい、注目してください。これを、はい、この太った体に、あ、失敗したね。入れ込んで、はい、そしたらどうなるのでしょうか。はい、じゃん、こうなります。カビ、カビちゃん、カビちゃん、マジックは、カビ、カビ、ちょっとカビ、大丈夫、合ってる、これ。ああ、もう皆さん目隠ししてください。目隠しして、カビちゃん、ちょっとカビ、カビー、ちょっとカビー、もうごめんなさい、皆さん逃げちゃいました。ごめんなさい、もう本当にごめんなさい。カビのマジックって言ったらこんなもんですよ。